すれるじゃん。皆さんこんにちは。今回もご視聴ありがとうございます。ダイソーさんの新製品の P ラインを購入してきました。太さは 1.5号ですね。 1.5号、300円、税込み330円で 100m 巻きというもので一応巻いてみました。最初はですね、ちょっと軽めの仕掛けを投げました。まあ、感触としては普通に釣り具屋さんで売ってるのと普通 の4本よりのですね P ライン 1.5 号よく使ってるんですけども、そちらとですね、そんなに使い勝手も変わらずによく仕事してくれました。で、今度はですね 40g のメタル丸というジグを投げてみます。普通にですねストレスなく飛んできますし、こういうPライン特有ですね、シャリシャリって音とかもですね、特に気になることなく使えました。リーダーはクロロの 3.5 号を使ってます。何かかかりました。ヒラメです。ヒラメ、もう40センチ以下のヒラメはソゲという魚ですね、呼んでいますので、ソゲなんですけども、れっきとしたヒラメが釣れました。2時間ぐらいですね、投げまくりましたけども、特に違和感なく普通に使えたので、100メートルというですね長さはちょっと微妙ですけども、P ラインとしては普通に仕事をしてくれるんじゃないかなと思って、ご紹介させていただきました。また号数の違うですね P ラインのもレビューをしていきたいと思います。今回はご視聴ありがとうございました。チャンネル登録の方もよろしくお願いいたします。では失礼します。